はい、いきますか。一発でいったらいいな。いついける？これはいくけど、夏の葉っぱはいける？ダメっぽい？いや、意外といってますね。あちゃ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 ち。風強くて、なんか。吹かなくてもいけるっていう。いった感じかな。あ、ちょっとやはりこれは、湿ってるかな、やっぱり。あー、消えてきた。消えてきた。もう一回行ってみますか。本当に残ってる。まだ残ってるので。残ってるほんと一瞬パッとついて、行っちゃったみたい。朝日も意外とあれだな。月がしけちゃってんのか、これ。大丈夫？大丈夫かな。小枝を入れ始めますか。はい。あ、なんかいい感じ。多分カメラには煙しか映ってないような気がします。いけるかな、あそこまでで。なんかいった感じ、いった感じ。小枝も濡れてない。ですね、きっと。あ、ダメだ。小枝につかない。かな。返した。お、いた。おお。いけたのか果たして。よし、これは成功でしょう。一気にいったっすね。なんか前回よりも早くついたような気が。
はしない。徐々に太いのをはい。いきますか。近づける。そして煙がすべてカメラへ。おそらくカメラ映像は全部煙になってるはずです。もやがかかったような絵面に。これくらい強ければもうね、どこをもって成功と宣言したらいい。ある程度ついたら。煙が消えたら。しけってるから。なんだろジュージュー言ってるよ。ねしけってるから。う。蒸気、水分の。まあ、ここまでいけばね。できてることは成功と思いました。パチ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 。いいはず。いや、いいでしょ、言っても。